はい、始まりました。ダンサートーク。ダンス大好きママダンサー MC のさやねです。よろしくお願いします。はい、今回の動画はディズニーダンサーオーディション2024です。あーなしゃーす。このチャンネルでは恒例で毎年ね、発信してますけれども、ディズニーダンサーオーディションがスタートしましたよっていうお知らせです。なんか年々ね、オーディションの日が、公開日が早くなってる気がしますね。去年は4月過ぎてからと思ってたら、もう4月1日から今年は、はい、オーディションの、情報の公開始まっておりましたので、ぜひね、この春挑戦したい皆さん、ディズニーダンサーオーディションっていうものを挑戦してみてください。私セアネと申しましてですね、幼稚園と小学生2人の子を持つママでもございます。そしてですね、ダンスも大好きなので踊り続けているママダンサーです。このチャンネルではですね、ダンスに関わるゲストをお迎えして、元テーマパークダンサーの方がね出てる回もあります。ゲストトークだったりとか、あとソロトーク、こちらのソロトークの場合はですね、オーディション情報だったり、最近だと10代20代の一番ダンサーが油が乗る時期にちょっとやっておけばよかったなっていう失敗談なんかもちょっと恥ずかしながら話させていただいたりしてます。そうやってね、先輩ダンサーさんの意見が一つでも参考になれば幸いだなと思い続けてます。ダンス好きチャンネルです。ダンサーさん私も大好き、応援したいっていう方はぜひチャンネル登録とグッドボタン高評価押して応援していただけると嬉しいです。はい、コメント欄もぜひぜひお寄せください。締め切りもありますから、オーディションは早速ですね、どんどん内容を公開していきたいと思います。ディズニーダンサー2024とかで調べたらね、すぐ Google とかでヒットしてくると思うんですけれども、今回のねオーディションページなんか新しくなりましたね。今回さ、すごいさ、ページが最初こうドラムを叩いてるミッキーさんのページから始まりますけど、すごいなんかダンサーさんがすごいたくさん、ダンサーの写真がすごい出てる、今回ねホームページになってて、すごい素敵、一新されててめちゃくちゃダンサー推し。なんか前回は本当キャラクターさんしかね載ってないページだったんですけど、ダンサーさんのね素敵な笑顔とコスチューム着た、その素敵なパフォーマンスの様子っていうのが載っててワクワクしますね。あと求めるスキルっていうところもなんか新しくなんかこう書いてるのかなって思うんですけど、一次オーディションのね動画ももう出てるんですよ、ダンス動画ね。オーディションの振り付けはやっぱりこうジャズとバレエスキルって感じやな、ベーシックって感じなんですけど、このね最初のトップページには、まあジャズバレエがね求めるスキルに入ってるんですが、あとヒップホップ表現力って書いてる、この3つが書いてるんですけれども、ヒップホップが書いてるのってトップページに新しいですよね。ヒップホップ踊れる人も欲しいということで、ぜひぜひとぜひぜひとか、別にヒップホップめちゃくちゃ上手なわけじゃないと思うけど、ストリートダンスもね大好きなので、なんていうんですか、そのやっぱクラシックバレエとかジャズダンスってやっぱりこう長年のこう訓練が必要な、スキルが必要なねジャンルだったりすると思うんですけど、ちょっとストリートダンスってねやっぱりダンス部でやったことあるわとか、友達とのなんか文化祭でなんか踊ったことがあるわとか、なんかとっつきやすかったりするのもストリートダンスだったり実はするじゃないですか、っていうところでやっぱりこのヒップホップっていうのもディズニーの中に入れてくださってるっていうのはね、すごいこう今時だなというか、今のダンスも流行ってるダンスもこうやってこう全面的に募集してますっていうところ出してくれるのなんか嬉しいですね、時代を感じるところでございます。エントリーの締め切りですね、これ大事でございます。締め切りがですね、2024年の5月14日13時までとなっております。それまでに、一次審査出していきましょうというわけで、自分でねご自身でしっかり公式ホームページの方で応募する方はぜひそちらをしっかり見てください。一次審査ですね、エントリーシートおよびダンス課題動画のウェブ提出が必要となります。はい、ダンス課題動画出ておりますと言いました。ジャズダンスとバレエの基礎力を審査されますということで、ベーシックですよ。はい、バレエちょっとおさぼり倒してる、またおさぼり倒してますけども、ちょっとなかなかねこれね、スキルとしてはこう厳しいところ、やっぱターンなんかも入ってくるんじゃないっていうところで、しっかりで見られます。足がポイントになってるのか、フレックスなのか、ジャンプしてるのか、それとも伸ばしてるだけなのかみたいなところも、専門的なところもいろいろね言われたりすると思うので、しっかり動画撮っていきましょうっていうところで、それはエントリーシートだけとかじゃなくて、締め切りの14日1時までにはエントリーシートと動画も出さないといけないですということでございます。こちら締め切りまでに出していただいたら、一次審査の合否通知ですね、合否通知は、2024年6月の20日木曜日9時までに合否にかかわらず出ました。マイページ、私がもう恐怖で開いたマイページ、
あ、怖かった、あの恐怖で開いたマイページの方でご連絡を差し上げますということで、これは変わらずマイページ作りますよというところでお願いします。そこからですね、合格した方はですね二次審査の方に進んで、対面でのダンス審査、面接、フィジカル審査、コスチューム制作のための採寸というところに進んでいくわけですね。これが日程がですね、2024年7月22日、月曜日から7月27日土曜日の予定でございますというところで、ね、この二次審査は進めたことあらへんあらへんよ。はい、さやねんはね2回、ディズニーダンスオーディションね、書類で落とされております。はい、過去ね2年連続ね、初めてねこう応募してみましたけれども、もう1時の時点で振り落とされてしまってるので、二次審査ちょっと経験したことがないんですけれども、それはちょっと夏にありますということで、受かった方は頑張ってくださいというところでございます。入社予定日ですね、合格した方は2024年の11月以降順次入社予定でございます。はい、ということは今年もう入社できるディズニーにっていう感じで、うわいいですね。そしてデビューは2025年の4月デビューというところで、あ、なるほどね、入社手続き、座学研修、座学研修があるんですねディズニー、なるほど。そして実技トレーニングを経てリハーサルが開始いたしますというところで、研修期間みたいなね、リハーサル期間みたいなところですかね、が経てから来年の2025年4月にデビューができるということですね。だから1年後ですねデビューは、になりますというところで、応募条件も相変わらず18歳以上ですね。2025年の3月31日時点で18歳以上の方、これ上限またもございません。で30代の、ね、方でも受けれますというところで、応募条件までたくさん書いておりますしっかりご確認ください。勤務場所だったり勤務形態だったり給与も載っております。あ、給与、入社時の時給は1750円でございます。これディズニーの時給、ディズニーの時給は1750円でございます。私さ、今年からさパート始めたんですけど、初めてパートというものを始めてみた。そしたらさ、会社的に言ったらあかんかもしれんから、今のとこ時給がね、私のそのパートの時給より全然高い。いいなディズニーダンサーできて私のパート時給より全然高いよ。いいな、ね、キャラさんも同時に募集してますね。でなんかね、キャラクターに応募してみたいんですけどってさやねんにね、たまにこう質問の DM が来るんですけれども、ちょっとキャラクターは私経験ないんですけれどもね、ディズニーのキャラさんって多分いろんなダンスを踊れるじゃないですか。はい、大スターのミッキーしかり、他のキャラクターたちも多分いろんなダンスがね踊れる子たちが多いので、本当ねいろんなジャンルが踊れるようになれた方がキャラさんもいいのではないかと思いますのでね、ぜひぜひ、ちょっとキャラの方トライしたことないですけれどもね、やりたいっていう意思があるならやったらいいんじゃないと思いますので、ぜひトライしてみてください。仕事でもそうですけどね、やりながら覚えていったらいいんじゃないかなと思いますけどね。ディズニーが好きなんだったらね、ディズニーに遊びに行ってキャラさんたちが実際にどんなダンスしてるんだろうっていうのを見てたらいいんじゃないかしら。今のディズニーキャラクターはどんな踊りをしてるのかしらって直接見に行ったら良いのではないかなって思いますけれども、まあ、今もユニバもね、私遊びにちゃんとパレードゆっくり見れてないですけど、ユニバもね今ね、毎年ハロウィンナイトのね、ダンス、ゾンビが踊るダンスがすごい流行しますけど、ああいうのとかもね結構ストリートダンスだったりしますから、今のダンサーになりたい人は USJ のダンサーさんが今どんなジャンルがすごいこう踊れないといけないんだろうっていうのは、もう遊びに行きゃ、はい、いいんじゃないですかね。楽しいけど遊びに行ってダンサーさんのジャンルをちょっとこうチェックしておくっていうね、でそれを自分が練習するっていう風にねしたらいいんじゃないかなと思います。はい、というわけですね、ちょっと駆け足で、今年のディズニーダンサーオーディション2024の情報ですね、タタタタタとちょっとこう締め切りが一番お伝えしたかったんですけど、お伝えしました。オーディションを受ける方ね、急いでこう、準備物があると思いますので、アーシャだったりとか、あとはダンス動画を撮ったりだとか、準備があってこう出せると思うので、早めにこう準備したらこう修正なんかもかけれたりとか、自分の一番いい状態の、写真だったり動画だったりを作れると思うので、急いでねこう準備を早めに作って提出していただければなと思います。さねがディズニーダンサーオーディション今年受けるのか否かっていうところですよね。誰も気になってないわって思うことけそうですよね、こう2年連続ねディズニーダンサーオーディション受けました。さあね、今年2024どうするんかって言って、っていうかこの間の香港ディズニーダンサーのねオーディションもこの間ショート動画で上げてたやんか私ね、あれ香港ディズニーダンサーのオーディションあったけどさあね受けたんか否かっていうのを報告してなかったと思うんで言うとこわ。ディズニーダンサーオーディションフィリピンでこの間開催されてたと思うんですけど、さやねは、香港のディズニーダンサーオーディション受けておりません
受けておりません。はい、そうなんです。受けてなくてですね、去年のちょっとね、秋口ぐらいから結構私のこう生活スタイルがガラッと変わりましてですね、まあいろいろあっていろいろあってプライベートすぎて、私あんまプライベートなことは YouTube で話したくないで話さないです。話さないですけれども、いろいろあったんで、ちょっと生活環境変わりまして、なんかなかなかね、本当に今ダンスに避ける時間がほぼほぼないというか、自分出てて辛いんですけれども、本当はたくさん踊りたいんですけれども、ちょっと今家族のことをサポートしたいっていうところに今専念しておりまして、でもね、ダンスは一生おばあちゃんになるまでも踊ってるんやでっていう、自分のね、大きな長い目標はあるので、ダンスはもちろん復活するんですけれども、ちょっと今ね、この期間はというか、どれぐらいになるかわからないですけど、ちょっとこう家族のサポートに専念しなきゃいけない、したいなっていう ところで、今ちょっとその香港ディズニーダンサーのオーディション受けれなかったんですね、受けたかったけど受けれなかった。そしてですね、今回はまた東京ディズニーリゾートの方でもオーディションがあるという今回の動画ですけれども、今回のオーディションですね、ちょっとセラネは、受けませんはい、今年のディズニーダンサーオーディションちょっと受けないです。はい、というのもですね、さっきもちらっと言ったかな、今年の1月から、パートタイム、ほんと10年ぶりぐらいにアルバイトを始めましてですね、パートを始めておりますっていうところで、お母ちゃん頑張って働いておりますっていうところで、ちょっとですね、そういうのもあって、まだ仕事もね、こう3ヶ月ぐらい経ったんですけど、新人として研修中として一応頑張ってね、こういろいろこう覚えていかなきゃ、やっていかなきゃ、私本当にドタバタでやっておりまして、なんとかね、ベースの仕事はいろいろ覚えてきたかなっていうところなんですけど、まだまだそっちもね、生活的にまだ慣れてないなっていうところと、あと今年はね、私の目標ね、これまでいっぱいこう叶えさせてもらってきたんですけど、家族にね、25の時に長男産んで、本当にその後も長男ちっちゃかった時にね、こう毎週大阪帰ってダンスの専門学校に後輩たちにダンス指導させてもらいに毎週帰らせてもらったりとかね、ちっちゃい長男連れてやったりとか、あとは子育てしながらもライブツアーにね、回らせてもらったりとか、全国16カ所かな、ライブツアーでアーティストさんと一緒にライブツアーもこう回らせてもらったりとかね、その時にこう子供を東日本回る時は東京バーバーに預け、西日本回る時は、大阪のバーバーに預けみたいな形で、本当にダンスもいろいろ復帰させてもらって、家族の手も借りながら、本当にダンスと、家庭と子育てとっていうのを本当にやらせてもらって、本当に充実したね、25から30、今6なんですけれども、30前半はですね、ってね、ダンスも私のわがままでというか、本当に好きなこともたくさん続けさせてもらってきましたっていう、その家族に私の夢をたくさん応援してもらったなっていう、このね、10年以上の期間があって、ちょっと今年の私がやりたいなっていう目標は、もちろん私の成長っていう部分も、自分の勉強っていうのも、そのパート自体も、ちょっとトレーニングジムのトレーナーになるので、私の将来に向けてのいろいろ知識を増やしたいっていう意味では、もちろんこう自分の成長にももちろんつながることをやってるつもりではいるんですけれども、今年はやっぱり子どもの挑戦、ママの挑戦をいっぱいこの10年間お留守番して見守ってくれてた、応援してくれてた子供たち、お兄ちゃんは小5になって、ね、妹の方はね、年長さんになるんですけれども、やっぱりその5歳と10歳になって、本人たちもね、子供たちもこれに挑戦したいっていうことが出てきてですね、あ、映画な映画な、やったら映画なと思ってね、私なんかママになってもディズニーダンスオーディション受けますとかさ、いうのをさ、頑張れ頑張れって子供たちはね、いつも言ってくれてたわけで、っていうね、そういう家族が挑戦したいことがあるなら、ああ、もうママ全力で応援したいよっていうところでですね、ちょっとそう、今年はちょっと子供たちの夢を叶えれるように、まあ、かなうかわかんないよ、それもね、わからんかわかんないけど、挑戦したいならサポートしてあげたい、応援してあげたいというところもあるので、ちょっとね、今年は、子どもたちの夢をね、こう後押ししてあげるこうサポートがね、できればいいかな、同じ家族として、応援できればいいかなっていう目標もありますので、ちょっとセラネはね、今年ね、ディズニーダンサーオーディション受けないんですけれども、ダンサーさん大好き、ダンスが大好きっていう気持ちは変わらずですので、本当にこうディズニーダンサーになりたいっていう、いう思いでね、私の動画いろいろこう見てくれてる方もいると思うんですよね。だからそういう方たちへの応援っていうのは、私の方もセラネの方も本当に願っておりますというか、みんな頑張ってねって思ってますので、私もいろいろこれから学びながら、子どもたちも応援しながらですね、ダンサーさんを応援していきたいっていう気持ちは変わらないので、頑張ってください。ちょっとお互いに頑張りましょうっていうことは今回言えないですけど、挑戦する方はぜひ頑張ってください。引き続きこのダンス好きチャンネルですね、応援していただければ嬉しいなと
思います。結構今月もいろんな方にオファーをねかけたりしてるので、今まで結構こう自分につながりのあるダンサーさんとかにあのゲストトークも依頼してたんですけど、オファーしてたんですけれども、ちょっと今年からは頑張ってそのゲストトークのオファーっていうのも一回も会ったことないけどあのお話聞いてみたいなっていうママダンサーさんとかパパダンサーさんみたいな人に、あの全然つながりはあれへんけど、ちょっとせっかくチャンネル持ってるから対談としてお話しさせていただきたいなっていう、この営業のオファー のメールなんかも今年からはちょっと投げてみたり、頑張ってあのオファーしてみたりしてるので、それが叶ったらプロになるためのヒントになるようなお話も、先輩ダンサーたちから聞けたりすると思うので、そういう機会も今後このチャンネルでどんどん作れるように、セアネもパートとか子どもの応援の合間にこうチャンネルもね頑張って引き続き、ダンサー業界良くしていくためにというか、大きく言うとあの本当に続けていきたいと思っているので、ぜひぜひ、これからもチャンネル登録してコメントとかでね応援いただけると嬉しいです。そしてこのオーディションに挑戦する方は今年、ぜひぜひ頑張って夢を叶えてください。はい、応援しております。ではセアネでした。またね、頑張ってね、頑張ってね、踊りたい。